最初に開発を始めたのがリケンデングさんの RD という塗装型の4分の1ワット、2分の1ワットのが、これが数がたくさん出るものですから、これからスタートしようということで、開発を始めました。木村電子さんと一緒になってサンプルを作り始めました。で、作っては各メーカーさんにその抵抗を持ってって音を聞いていただいて評価を仰ぐわけですけど、最初1回目はもう全然ダメだよということで一言で終わりました。で、少しまた木村電子さんと相談しながら少し改良を加えてまた持っていくということを3度か4度やりました。で、試作を3回4回って続けていくうちに、木村電子さんの工場長の遠藤さんがいろいろ工夫をしてくださって、下塗り塗料の配合とかそういうことをいろいろ変えていくつかの散布を作って、メーカーに持ってったわけですけど、3回目か4回目の時に、ほぼ多くのメーカーさんのエンジニアはだいたいこの辺でいいかなというようなことをおっしゃいましたけど、だけどもうちょっとなんとかしたいと、なんとかならないかということをリクエストを受けました。それで、考えられることをやったので困ったなと思ってたんですけど、一つ、思いついたことがありまして、それはカーボン抵抗の被膜の上に下塗り剤、下塗り剤というのはカーボンがその水分を吸うので防湿の意味で、下塗り剤をこう一回塗るんですけど、その乾燥をですね、今までは三菌抵抗を作ってる時と同じようなスピードで、温度とスピードで乾燥させたんですけど、その乾燥だとひょっとして下塗り剤の膜が早く乾いて硬くなって、ある種の歪みを持った膜になってるのかなということを勝手に想像しました。そこで遠藤部長にお願いして、塗装炉の温度を少し下げて、で、コンベヤのスピードを少し落としてゆっくりと乾かすことをやってもらえませんかというふうにして、また新しく作りました。で、それを持ってったらほぼいいと言うんですけど、やっぱりもうちょっとなんとかならないかということを皆さんおっしゃるんで、またそこでどうしようかなと考えた時に、下塗りをこれ以上いじることもできないなと思いながら、その時また一つその乾燥するというプロセスに関して、もう一回考え直そうということで、乾燥したての時はですね、少し歪みを持ってるわけですね、塗装の膜そのものに。で、それを歪みが取れていくと多分音が変わるだろうというふうに考えて、乾燥したものを、普通は乾燥したらその次にすぐ外装の塗料を塗ってカラーコードをつけて全部生産プロセスは終わるんですけど、下塗りした後にですね、一昼夜寝かすということをしてみようと思って一昼夜寝かしたんです。ですから、乾燥して少し歪みを持った被膜をもう少し歪みを持たないような、ゆっくり乾燥して、ある意味熟成したものを作れば、もうちょっと音質的に良くなるかなと思いまして、一晩寝かしてそのものを今度はまた各メーカーさんに持っていくわけです。そうすると皆さん大体これでいいかなということをおっしゃっていただいて、そこから量産が始まって納品が始まるわけです。一番最初の私どもはその抵抗を AMRS と名前付けまして、理研さんの時は RD だったんですけど RS という名前にして、 AM はアムトランスの AM に RS をつけて AMRS という名前にして、発売を始めました。抵抗を作る最初の努力というのは、そのようにちょっとしたきっかけと
アイデアで、なんとなく出来上がったということです。でこの話の裏には何が存在するかっていうと、オーディオのものはすべからく振動の産物であると。オーディオ部品にしろオーディオ製品にしろすべからく振動の産物であるということが一つ分かったことですね。だからその振動に対してものは必ず抵抗たりといえども振動しますから、そこに音声信号が流れればその音声信号の振動がその中で発生するわけです。でその振動をどう抑えるか、例えば下塗り剤で、ゆっくり乾かして熟成して乾燥させるとガチガチな乾燥ではないですから、わりかし緩めで塗装の被膜ができるわけです。でその上に、外装塗料を塗りますけど、その外装塗料の塗り方はそれほど直接はカーボン被膜に影響を与えませんから、音に関しては内装塗料よりも楽に塗装できるというふうに、振動と音というものがずっと噛み合っていく、組み合わさっていくということが抵抗を作っていて、だんだんと理解していくことになるわけです。ところがですね、ここで今お話ししなかったことでもう一つ厄介なことがありまして、具体的に言うとゼノンさんだとかパイオニアさんとかソニーさんとかヤマハさんだとかいっぱいメーカーがあるわけですね。そういうところにサンプル持ってって評価してもらうんですけど、皆さんその会社独自のカラーっていうか音質を持ってるんですね。ラックスマンはこういう音で目指すと、ヤマハさんはこういう音を目指すと、その音の目指す方向は少しずつ皆さん違うわけです。それから言葉の表現も違う。ですからそういう各メーカーさん言うことを全部聞いてて作ろうっていうのはちょっと無理なで、一緒にやってた専務がそれを3次元のグラフに全部言ってることをこうプロットしてって、言葉を図の上で、例えば硬いとか柔らかいっていうのは図で言うと縦軸に入れようとかね、そういうふうに図形にしまして、で各メーカーさんが言ってることをプロットしていく。そうすると3次元のプロットです。この辺に塊があってこの辺に塊があって、これいくつかできるわけ、メーカーによって。でそれをずっとじっと眺めてると、ひょっとしたらこの辺が最大公約数かなというのが少し見えてくる。でそれを目指して作って最終的に持っていくと、まあ OK になったということで、個々のものに全部応じることはとてもできないんで、やっぱり最大公約数的なところを掴んで持っていくしかビジネスの道はないということが抵抗づけの上ではありますね。